メイクを病院で受けるので、あとヘアも受けるので、髪の毛をね朝洗ってって言われました。韓国の人はもともと朝髪の毛洗うから、はい、用意していきます。超むくんでる。韓国のラジオです。余ったケーキ食べます。かわいい朝ごはんです。スプーンがないから箸で食べます。地球で買ってきた空港の苦っ、なんかカロリーメイトより苦い気がする。釜山ロデオ駅に着きました。ここはバイトの通勤の駅だったから懐かしいな。めっちゃ今美容院に向かってます。楽しみ、とも来てるんだ。今美容到着しました。綺麗ね、めっちゃ全体的に。実は5年前からこのブランドのパソコンケースを使っていて、ずっと店舗に来てみたかったの。店内すべてが私の趣味そのものすぎて本当にワクワクした。暗くなっちゃって、カメラ持ってったのにさ、全部バッテリーがなくて美容院で撮れなかったんだけど、このカメラで美容院で受けたメイクです。こんな感じ、すごくない？ずっと朝受けて目が上がりっぱなし。髪の毛もやってもらったんだけど、感じでしょ。オリアンがセールだったから来ちゃいました。お腹空いてるけど、なんかダイエット向上剤、韓国めっちゃいっぱいあるんだけど、それを買おうと思って。わかんない、何がいい。ダイエット補助剤같은거제일잘나가는게뭐예요？ダイエット。네형이번에여기메인으로깔린게얘네라서얘네가제일잘나가는데메타그린슬림업이식후에드시는게좋고
저기서 만나셔야 될 거지고 네 지금 저쪽에서 만나요. ということで、ショッピングとかめっちゃしてて、お腹が空いた。全然食べてないの。あのアイスクリームケーキの残り食べたのと、あとカフェラテしか飲んでなくて、今日今からトッポッキを買いに行こうと思います。バーガー風のコラボ。사장님여기말하는거없어요말있어요거기포스터에보시면아하나에몇인분이에요1인분정도말하는큰게큰거밖에없어요마라에치즈추가해주세요치킨은어떻게해드릴까요1단계부터5단계까지있고요3단계로해드릴까요3단계네めっちゃうま。絶対これ食べた方がいい、みんな。チーズわあ、マジケット。デザートまで食べた後は MBTI で運勢がわかるというおみくじに挑戦してみたよ。ここまで MBTI って韓国らしい。천천히읽어보겠습니다。オッケー。京北公駅から40分ぐらい歩いて、コンジャン市場に到着。お目当てはここ、チャプサルコベギのお店。知ってる人も多いよね。チャプサルコベギラン、ここまチャプサルどのチーズ？하나씩。하나하나씩요。ポジャンによ。Thank you.